そっと出た瞬間終わったわ。手の気はいいのに進めない。風強すぎてお亡くなり。定期的にオールバック。ヘイハイ今夜ライブぶっからす風よりも俺の拳でぶん殴る。おめえかかってこいよ。おめえは誰だ。厨房か工房かかかってこい。俺の力すげえぜ。地下に潜りたいなって思いました。風さえなくなればあったかいのにずっと座りたいなって思いました。いやと外出たらハト大乱闘だ。さっと出た瞬間終わったわ。天気はいいのに進めない。風強すぎてお亡くなり。定期的にオールバック。今んとこ歌えてる？はいかかってこいよ。お前が厨房俺は消防。かかってこいよ。俺のリコーダーお前で俺のリコーダーをお前にぶん殴って。そっと出た瞬間終わったわ。天気はいいのに進めない。風強すぎてお亡くなり。俺のリコーダーでお前の頭をマジでぶん殴る。風よりも早く終わったわ。天気はいいのに進めない。風強すぎてお亡くなり。Hey come on お前の頭を私のリコーダーでぶん殴る。オールバック Hey俺のリコーダーでお前の頭をぶん殴る。風よりも速いスピードで風速の速さでお前の頭をぶん殴る。このリコーダーでぶん殴る。ひどいひどいな。いやでもね頑張った。これ頑張ったんだよね君たち。アイデンティティ出過ぎちゃった。もしかして溢れ出るオーラ気づいちゃった君たち。